来るんじゃないかなと思うんだけど、今日はでもお昼頃電話あって今日はちょっと行かれないんでとかって言ってたんですよ。ほんで私にあの行ってこいってきっと今日はちょっと行けない電話ありました。ね、頑張ってはいるんですけどね、ちょっとね食べるのが少なくなってきて運勢が出ない。なかなか食べてはいたんですけど、ずっと朝とかお昼とか餌がこいそのって言ってね、餌が溜まるとこあるんですけど、はいはいはい、溜まってたんだけど夕方から溜まってないんで、ちょっと理由お飲みな大人になってもあるわけですね。ありますあります、うん、見えないだけ羽がこうふわっとしてるから、うん、胃袋は3つあるんですよ分子を、うん、そのと繊維と筋、はい、そのが餌を溜めるところで繊維が消化酵素が出るところで筋胃がこう筋肉でこう機械的に消化するっていうか、うん、という様子ですいません、うん、頑張ってるんですけど、もうものすごいリスキーですね。ちょっと今日は後ほど私流動食をちょっとやろうかなと思ってます。それもね、流動食 やるときに死んじゃうことあるからさ怖いんです。だけどまあちょっとあんまな夜は溜まってなきゃダメだから、そうですね、うん、昨日はまだ溜まってたんでね、やってなかったんですけどね。はい、じゃあちょっとすいません、痛々しい。